違いのわかる男、由良拓也のマシン解説です。今日はコルベット、はい、キャラウェイコルベット、C7、GT3 です。ド迫力のマシンをじっくり見ていきたいと思います。ここからはオーナードライバーの立木さんにいろいろとお話を聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いいですね。ちょっと歴史というか時代はね、もう5年前デビューの車ですけれど、全然こうバリッとしてますね、いまだに。そうですね、まあ、自分にとっては宝物なんで。車もこのカラーリングがものすごい凝ってラッピングされてるんですけど、すごいです。これご自分でデザインされたんですか？いや、今年はですね、はい、去年富士のレースの時に前日はオーバーオールで優勝できたんですけど、次の日に大クラッシュをして、なんか空飛んだんですよね。はい、空飛んで、まあ、それをタカラトミーさんとコラボレーションで、まあ、蘇るというようなストーリーで、まあ、いわゆるトランスフォーマー、その中のカラーリングです。まあ、レースってその速いとか強いとか、はい、まあ、そういうカラーリングはね、なんかたくさんのチームがやってるので、まあ、我々は違う層の年齢層に何かその表現できたらなっていうところで、はい、このピットのウォールがねすごいいいですね。この宇宙にいる感じがあってですね、はい、そこにこの車ものすごい宇宙基地にいるっていう感じがあって、すごくいいと思います。はい、このカナードとか全くこうないのは、実はなんか接触にとても強そうですね。ドイツで活躍してた車でもあるので、はい、荒々しいレースというか、はい、ああいうところでも完走できるように多分すごい強く作ってあるんだと思います、ね、そうですね、無駄な、ね、出っ張りがないっていうのかな、はい、すごいこうなんか接近戦に強そうですね。はい、チンスポイラーなんかもこうバシッと丈夫そうで、いかにもこう統一感があります。はいはい、フロントフードを開けていただきましたけど、はい、このボンネットが開くっていうのがなんかみんな最近外すしてるのに、ね、ボンネットが開くってなんかこれ嬉しくないですか？なんか6リッターには思えないぐらいこうキュッとしてますけど、シンプルですよね。 NA で大きなリストレクターついて、でエキゾーストがこの横通って下でこの辺が暑そうですね。はい、とても暑いですね、足元が。はい、OHV ですよね。はい、OHV の車って今もうどこにもいないんじゃないですか。まあまあまあ、本当にこれ以外、はい、そこがまたいいですね。そうですね、なんか男らしいですね。まあ、コルベットのフォルムを生かしつつ、さらにこのワイドになったオーバーフェンダーと、はいはい、このエアの排出、フロントフェンダーの中のエアの排出とかですね。でこちらのダクトが、ダクトを介してここに多分オイルクーラーが入っていると思うんですけど、カーボンカーボンしてですね、部屋がものすごいカチッと作られててですね、実はここにファイアウォールがなくて、ここまで部屋なんですね。みんなここにファイアウォール作ってる車が多いんですけど、この車は部屋の中がとても広い。でここに大きくスタビがですね、これがまたシンプルでスタビロールバーにしっかりついた、もうスタビだっていう感じがして、はい、古典的でいいですね。はい、ただね、ウィングステイなんかはね、すごい凝った作りで、ここでウィングの角度調整をしてるんですね。で後ろのここにもちょっとある、なかなか凝った作りで、キャラウェイさんちょっとなかなかやりますね。ウィングも3次元の断面のウィングで、なかなかなものがついてますけど、それでは足回りを見ていきましょう。まずリアの足回りから、メインフレームの、ハイドロフォームで作られているアルミ製のキャスティングのですね、このフレームがここにドーンと走ってですね、そこに、ロアームもアルミの鋳造品ですね、キャスティングのハイドロフォームの足回りがついてますけど、で奥に、トランスアクスルのミッションギアケースが見えています。本当典型的な、これはダブルウィッシュボンだっていうぐらい単純に分かりやすい、ロアームアッパーアームがですね2つのウィッシュボンで、そこにリンクとか一切使わないでダンパーがそのままスプリングとコイルダンパーとスプリングがついていると、もう本当にシンプルでいいですね。でさっき見たように、ここのロッドがスタビに、上の部屋の中のスタビにつながっているプッシュロッドに、プッシュプルロッドになってますけど、とてもねしっかりとした構造で、サブフレームは
スチールの溶接構造のものがついてるんですけども、メインフレームはもうオリジナルシャーシーのものを使ってるんですね。フロントもですね、あのここに、ハイドロフォームのフレームがこう来てるんですけど、ここにアップアームウィッシュボンと、ロアは鋳造品の、アームがついてるあのダブルウィッシュボン、そこの真ん中にコイルスプリングとダンパーが入っててですね、あとはエアダクトが来てるんですけど、とってもシンプルでですね、これはあのいいですね。今のね他の取材をしてくる車たちはやたらロッキングアームだとかいろいろと凝りに凝った足がついてるんですけど、典型的なダブルウィッシュボンの、アウトボードスプリングの足回りです。これはでも丈夫でいいですね。空力を、ね、やっぱり僕はそっちの方の専門なんで見ていくと、あのものすごく上手なまとめ方、フロント の, あのアンダーボディからそのフロアの下を通ってこのリアのディフューザーまでのまとめ方がですね、まあ、すごい手堅い手法で、あの木を照らわないというかですね、実際この車はどこが速いですか？直線というよりもなんか中高速コーナーはすごい乗りやすいというか、ジェントルマンドライバーには非常に扱いやすいんでしょうね。そうですね、まあ、ジェントルマンドライバーがレースしてる感はすごい味わえるかな、うん、ドライブした感というか、うん、まあ本当に何でしょうね、なんか乗って降りた時の達成感は他の車よりあるのかなと思います。いや本当にいいです。では室内見ていきたいんですが、こうやって開けたくなりますよね。ここ、こうやって、うん、あれっていうとこれ、はい、これです。おお、ちょっとこれちょっと違いますね、普通の感じで。ここ引っ張っちゃいますもんね。ステアリングが最近の車たちのステアリングに比べてとてもシンプルな、アルミの板にスイッチだけ。最近はここにものカーボンでできてて、このモニターがここに埋まり込んでるのが逆に普通なんですけど、そういう点ではちょっとクラシカルな感じですね。しっかりとしたこのケージが、ロールケージ、これこの辺のこのパイプの外れ方すごくアメリカンな感じがしますけど、ナスカーの車とかもこういう景色、はい、なんかやっぱりコルベットなんだなっていう感じがします。そうですね、はい、本当にね、人が車の真ん中ぐらいに乗ってて、はい、重量配分も、5149ぐらいですから、うん、ほぼ真ん中、はい、とてもこのうまく作られている車だと思います、うん。このサイド、ノブといエキゾーストも人気ですよね。排気音人気ですよね。そうですね、本当に何ですかね、我々日本でレースしてるんですけど、本国の方もたくさん応援してくれてるので、すごいありがたいです、ね。コルベットってやっぱり独特のこのファンがある車ですもんね。好きな人たちが、熱烈的なファンが世界中にいますね。いますよね、それがいいですよね。はい、キャラウェイコルベット、C7、GT3 をですねじっくり見させていきました。ありがとうございます。いえいえ、とんでもないです、はい、でも本当にね、しっかりと質実剛健でですね、とっても安心感のある車ですね。5年前といってもレース数が少なかったことと、まあ、去年ですね、空を飛んでクラッシュして、はいはい、実はそこでリビルドされてほとんど新車のように仕上がっているので、はい、プロに対しては物足らないかもしれないけど、 でもそれこそジェントルマンドライバーには理想的ですね、はい、そうですね、もうあとなんか10年先でも乗れそうな雰囲気があるんですよね。そうですね、ずっと楽しめそうな、はい、まさにトランスフォームしたんですね。はい、はい、そういうことです、はい、もうこのキャラ通りという感じで楽しみにしてます、はい、ありがとうございます。